レチチリ楽しみだね。楽しみ。それで国士とそれが来ると思われて、最高じゃん。最後20歳50歳最高じゃん。あー来た。僕やっぱハイアーグラウンドでやるか。ハイアーグラウンドやるか。母乳の曲あんまやってないとか。はい、でもなんか1曲だけ入ってなかったっけ。なんだっけ。ウィアードライクミー。あ、そうそうそう、ウィアードライクミー。俺佐久間由紀さんしたいです。今回やってるっぽいから。3回目で。3回目です。ただこのメンバー3回目。疲れー。ギター弾きたくなったもん。なるっすね。これ今日のセトリ？見たりですよ。え20曲20曲やってないでしょ。あ、でもアンコールって17だから。え、17曲やってるの。スノーの後の曲結構俺かっこいいなって。エディ、あー、エディね。新しいやつ、新しいやつ、あのバイザーウェイの始まりみたいなやつ。そうでもライブで聴いたらブラックサマーかっこいいと思った。っいいめっちゃかっこよかった。ライブで聴くとマス感じがする。マスね。どの曲もなるのか。そう、どの曲もかっこよかった。かっこよくなる感じがする。あのやっぱチョンの音がもうジョンすぎたの。今日イメージしてたジョンって感じ。めっちゃイメージ通りの音してた。スティッシュとかやらなかった。やんなかったね。聞きたかった。アンダーザブリッジやったからってことなのかな。でもなんかジョンってなんかただのチョーキングだけでもなんかなんて言うんだろう、かっこいい、かっこいい。味があるっすよね。そう、味ある。あるある。なんだろうな、チョーキングだけでないけど、顔、顔で言ってるんですよ、あれ。いや、顔はそんな顔じゃない、顔顔もいいのかもしれないけど、顔はあんま見てなかった。音だけで大丈夫。音だけでなんかチョーキング以外でも一音だけでなんかなんかね、説得力あるなんか感じしてる。なんかそれだけでなんか雰囲気作ってるな。コード1個だけでもかっこいい。かっこいい、かっこいい。あ、ジョン感出てるね。キャビネット6個あった。あ、ちゃんと写真で撮った。マジ大して。いや、ちゃんとキャビネットあるなって思って。全部マーシャルでしたね。マーシャルだったね。上にヘッドを乗ってるよね。どうぞどうぞ。あ、ヘッド乗ってた。ヘッド乗ってると思う。どうなってんだろう。あれで音圧が出てるのか、ジョンがすごく音圧が出てるのかもちょっと分かんないけど、でも音圧はすごかった。音圧すごいね。